休み。紙吹雪は切り終わったのかい？いえ、まだ。何ちんたらしてんだ。明日の朝には大阪に出発だよ。ちょっと人気が出ただけでもう看板くぐるか。これっぽっちの金で勘違いも大罪にしな。いきがるんじゃないよガキのくせに。なんだいその目つき。それが母親に対する態度かい？今度は化粧じゃ隠せないくらい深くえぐってやろうか。よさないか、ヨコ。あんたに指図される筋合いはないよ。誰が興行を取ってきてると思ってんだい。トラちゃん、今夜元町行かない？いいのかい？構わんもんか。大丈夫か、マスミ。紙吹雪は心配するな。明日トラックの中で父さんが切っといてやる。父さんな、芝居は三流だが紙吹雪を切らせたら一流って昔から評判さ。だから今夜は繰り出すぞ、横浜中華街。どうだ？うん。Okay, this was the intro part and continues. そうだ、マスミ。横浜の学校の友達にはちゃんとお別れ言ったのか？友達なんていないよ。いつも1ヶ月で転校だからね。仲良くなるだけ無駄だよ。寂しいこと言うな。父さんの子供の頃は学校なんて行かせてもらえなかったんだぞ。よし、今日は奮発するか。見ろ、中華料理の王様、北京ダックだ。天日に干したアヒルを丸ごと釜で焼くんだ。表面の皮がパリパリで、そりゃ絶品らしい。でも絶対に高いよ、中華料理の王様なんて。いいんだよ、今日は特別な日だろ。And the intro continues. I chose the Japanese audio and English subtitles.メインディッシュ前に食いすぎなんじゃないか。こいつらは前座だ。看板役者がまだ来てないだろう。分かってるよ、北京ダックが来る前に便所に行ってくれ。
Oh no. Tosan? Tosan? It was childhood, and it seems many years later. December 31. なあ、イチ。イチなら地回りに行かせましたよ。大晦日なのにか。田室町に盆も正月もありません。町が動いてる限り取れるものは取る。それがしのぎの鉄則ですから。Now it started. Chasing targets, chasing down thugs. The thrill of the chase. Navigate the city without bumping into obstacles by pressing the display inputs to catch up with your target. The distance course tracks how far away the target needs to get before you lose them. Okay, so there is some kind of target. So we need to run and from time to time we need to press shortcut keys. してみろ。知ってるよ。でもそれを裏っつって高校生に売るのはよくねえよな。見逃せよ一番。中学時代のよしみだろ。それにこれぽっち、お前らヤクザのしのぎに影響ねえだろ。それが影響大ありなんだよな。偽物売られて荒川組に泣きついてきたガキども見捨てたら、せっかくの大門が汚れちまうでしょうが。ああ、ガキから巻き上げた金全部出しな。大戦、ちょっと舐めすぎなんじゃねえか。舐めてんのてめえだろうが。Okay, it seems that now it starts the fighting. Okay, it seems that now it starts the fighting.
During battle, you will select which actions to take using the commands menu in the bottom left of the screen. Select the attack command to attack with weapon on hand. If you can select attack again before a fallen enemy gets back, a regular attack will change into powerful opportune strike. The opportune strike really dis out the pain, so take every chance you can get. The red code at the bottom of right is your energy or HP health points. Kasuga's health points reaches zero, it's game over. HP can be recovered by using items. Why not take this opportunity to take a bite of your onigiri now? Any flavor will do. Onigiri, okay. Select guard for Kasuga to defend himself until his next turn. This will decrease the damage you take and protect against both bleeding and stun. If you know the enemy's next attack will be a powerful one, it might be the best to put your guard up. Just a thought. Okay, circle is guard. Defeat Ushio. That's for the tutorial. Time to reach Ushio lesson, Oko, and one lasting. If there's anything like a bicycle or street sign near an enemy, a normal attack will change into weapon attack, leading one to use or in some cases kick the nearby object to unleash some serious hurt. Level up, job rank up, okay, we get level up, cash experience and job experience. Level up, rank up, HP, MP, attack, defense, magic, healing, agility, dexterity, learn the job skill, tenacious, fast. Okay, so it was automatic update. Ichiban Kasuga of the Arakawa family. Daiso Budeska of the Arakawa family. Kore miteo.結構えぐい額稼いでたんすね、こいつ。こいつ、昔から悪い勢じゃけ、ターゲットんで。でもやりましたね。今日の忍びのノルマ、一歩ずつ達成じゃないですか。何言ってんだ。ほら、高校生に返してやれ。せっかく取った金を。そうだ。わざわざ、こいつに騙された崖を全員見つけて。そうだ、言ってんだろ。ほれ。 わかりました。の、そうだ、三井。ここどうなってる。メリケンサックで不意打ち食らっちゃってな。ああ、何個もできちゃってますな。ちぎー、紙だ紙。パンチ当て直したばっかなんだよ。せっかくいい形できたのによ。
顔面にも何発か食らっちまったよ。かっこつかねえぜ。いつものことじゃないですか。兄貴、ド M ですか。ド M？ 俺が？ド M。 そうっすよ。だって兄貴いつも弱い相手でも一方的にボコりまくるようなことしないっすよね。様子見ながら戦ってるっつうか。ああ、そのことか。前から不思議だったんすよね。プロレスじゃねえんだし、敵の技受ける必要ないっしょ。確かにその方が殴られねえしいいのかもしれねえけどよ。なんか俺に合わねえっていうか、それって勇者っぽくねえんだよ。勇者？おう、おらよ、勇者のつもりで戦ってんだ。喧嘩になると頭の中で自然に回っちまうんだよ。ドラクエの世界が。うわ、またドラクエすか。兄貴どんだけ好きなんすか。ありえない。いいだろう。そっちの方がアドレナリン出るし全力出せんだよ。勇者って、俺たちはヤクザですよ。沢城の頭もいつも言ってますでしょ。やられたら終わりだ、先にやれって。今の話聞いたらまたどやされますよ。切り取り程度のしのぎで殺しなんかしまったらそれこそ終わりだろう。ほら、荒川のおやっさんがいて、頭がいて、おめえがいる今の暮らしが好きなんだ。それを壊すようなことはしたくねえ。もうあの頃見てえな。どん底には戻りたくねえからな。あの頃って何年遅れのドラクエをソープランドの事務所で一人ずっと遊んでいたガキの頃の話っすか。ま、そのおかげで今の俺があるんだけどな。はい、レトロプレイビュー。荒川のおやっさんから教わった度胸と勇者から教わった勇気でできてんだ。人生の教材ってやつっすか。なんか俺もやりたくなってきたな。ドラゴンクエストです。おお、やれやれ。ただし騙されたガキどもに金を返してきた後でね。あ、そうでしたね。じゃあ俺この金返してきますね。ああ、終わったらタバコ屋の前で落ち合おうぜ。よし。OK、continue。 竹尾のおっちゃん元気かい。おかげさまでな。スナック道夫のママがお前のことを探してたぜ。一に店に来てほしいってよ。道夫ママが？俺に何の用だ。それは知らんがね。とにかく伝えたぜ。ママが何かのトラブルに巻き込まれたのかもしれねえ。決まっていくわ。 OK, it was quite a long intro part and kind of tutorial for the start. And this is actually new game today and it is part of August PlayStation Plus games. There in August there was actually three games in PlayStation Plus and this was one of them, so I wanted right away to download and test this one. It seems that I have previously played Yakuza 3. Yakuza 3 was actually if I remember correctly, it was my first Yakuza game. And it seems that there is a minimap, and in the minimap there is kind of a red arrow probably pointing to the right direction.
Is it any better now? Is the volume any better? Is pointing to the upper right corner. Is volume any better? And okay, there is something like char. Yo. Nice looking mini streets. Is the volume still too low? Or sound volume still too low? Maybe I need to check later. Maybe I check, are there any volume settings? Can I affect here? Audio settings. Headphone. Okay. But I think was... speaker controller volume. I cannot change here. This only, it's just the volume for headphones plug in the controller. Use headphones, go to PlayStation system. Defines audio device and initially. Okay, good. And I think, okay, it must be very end of this street, our destination. And I actually, this time, I chose to select English subtitles, and I wanted to listen Japanese audio. Yo, Ichi, kuru no matteta yo. Chotto ippai tsukimare yo. Omisoka nanda shi sa. Ore ni yoji tte nomi mite no koto ka? Shiwasu ni hima na yatsu nante anta kurai shika omoi ukabanakutte ne. 何言ってんだよ。俺は今しのぎの最中だよ。なあ、しのぎの最中さ、ごっこつけやがって。うるせえこのアルチュー。私はお前が生まれるずっと前から飲んでんだ。だけどこの通りピッピッピして。パーフェクトコンディション。It seems to be a new year. And okay, we are given two choices. Okay, we want, of course, be this time very nice. Help out. Kanzo boro boro nan daro?
いい加減にしねえと本当に死んじまうぜ。うん、悪かったよ。ありがとうね。ありがとうで、カスカスペーサナって。May improve depending on his actions. Oh, okay, so actions will affect. These traits represent Kasuka's as a person, and refining them will earn a slew of perks and bonuses, such as unlocking new features of or characters to talk to. And those perks are so small a font.That I actually, from the picture, I cannot read. But okay, let's check when time comes. The following are the six traits of Kasuka's personality. Aha, okay, here, little bit bigger. Passion, confidence, charisma, kindness, intelligence, and style.Try out different kinds of activities to make Kasuka the very best man he can be. Okay, so there are different. Sunaku, Snaku. Takeo no Otchen yo. Nichiyo mama wa yopparatteru dake ja nee ka. Imasara nani itten da. Kono 20年主力のママなんて見たことない。それよりよ、桃源郷でトラブルみたいだ。すぐに行ってやれよ。桃源郷で何があったんだ。詳しくは分からんが、ソープなんだからいろいろあるだろう。客と女の揉め事とかな。早く行ってやれ。分かった。分かった。Let's see.Okay, triangle will give hint where to go next. And there is Tatsuo, Patatsuo. It's actually written in hiragana. And there is Patan.Written in hiragana. Papai. It's Po. Actually, Popoi. Popoia. What is over here? Kuroki.I need to. I can't. Okay, back again, and okay, so, okay, opposite direction, and it seems that we need to go down. Aha, if you press cross, it will run.Aha, this is the location.
ことになっちまってよ。どうした？店の便所が詰まっちまってよ。でもトイレのスッポンが見当たらないんだよ。トイレのスッポン？うんこ吸い出すゴムのカップだよ。荒川組の事務所にないか？あったら貸してくれよ。ふざけんな！ヤクザは便利屋じゃねえぞ。なめてんのか？なんだよその言い方は。お前が散々漏らしたクソを片付けたのは誰だと思ってんだよ。子供の時の話を持ち出すんじゃねえ。小学5年まで漏らしてたじゃねえか。あん時たまたま腹壊してただけだ。 We get interesting jobs. Okay, time to find Plung. Okay, this way. Maybe a little bit Kista Waka.Kadoja, Kadoja. Okay. Oops. Every time you run. Okay, there is ramen. I at least recognize the rest of the words. Ramen.Sushi.Samai. Okay, now it's happening something. Come on, you gotta pay your taxes, hooligan. What? Tax. New Year's Eve tax, buddy. I mean, geeks have beer and luxury tax on them, don't they?So good times on New Year's cost a little extra too. Why would I pay that to you then? Just get out your goddamn wallet. That's the lamest beep I ever heard. Get out of here, you little punk. Ha.I was cruising by, it's New Year's Eve, can't you just let people chill tonight? Sorry, but we open for business on the holidays. Yes, our business just have to burst up yours. Oh, pretty scary. Well, I see Kamuro, it's a bad name, I'm not about to stand that. Hi, horse.And I think it is fighting time. Select skills to unleash your special attacks. There are three types of skills: attacks, recovery and support. On screen, prompts may appear during attack skills, which offer opportunities to deal extra damage by pressing square repeatedly or by pressing triangle.At right time, skill cost mental points to activate, and your current mental points can be seen as a green core at the bottom right. Keep an eye on it. Aha.Perfect quad. Press circle line with enemy attack to perform perfect quad and decrease damage taken. You can perform perfect quad anytime Kasuga is standing. Much like the quad command, perfect quad will also defend against the bleeding and status effects. So strive for perfectionist. Perfection.Aha, it seems that this
this is time to train for special skills. This is kind of seems to be skill training time. Only option what I'm given all the time is EE skill. So this time I wasn't allowed to use cross or simple punch. So it was kind of tutorial for special skills. Damn it, you are dead next time I see ya. ありがとうございます。No swear buddy. But for real, comrades are more dangerous than usual on the New Year's. Everyone's drunk and waving their cash around. It's easy pickings out here tonight, so be careful, okay? Hi. Hi. Arigato gozaimasta. I guess better get that damn planga from the lady at the cigarette shop. And time to look for station. And I think, okay, this is right direction. Okay, there was also in English information station. Homuran. Sayonara. Actually, above me is text sayonara. And okay, let's see over here. Ah, okay, I need to go this way. Oh, what was it? Get up and something. Okay, back. Okay, now probably something happens. Tapako. Baasan toko ni an daro? 桃源郷に持って行ってやってくんねえか。 そんなもんお前が買ってやれ。 桃源郷は実家も同然だろうが。 普通お前くらいの年になれば実家に仕送りするのが当然ってもんだ。 そんな金あるわけねえだろ。 自分の生活だけで毎月カツカツだ。 いっそ荒川組なんて三次団体抜けて羽振りのいいとこに拾ってもらえよ。下っ端でも今よりかいい暮らしできるだろ。バカ野郎、俺は荒川の親さん以外と杯交わす気なんか1ミリもねえよ。従順なこった。そういや一ちょいと小耳に挟んだんだが、 荒川のガキンチョの子守りがかりになったんだってね。言葉に気ぃつけろ。若は俺と同じ年だ。ガキンチョじゃねえ。何若だ。時代劇じゃあるまいし。それに子守りじゃなくて介護だ。若は小さい頃から病気で車椅子が必要なんだ。
だからって外出のたびに組員に面倒見させるのかい。荒川もガキのこととなるとケツが青いね。バーバー、それ以上おやっさんのこと悪く言うと承知しねえぞ。お疲れ様です、兄貴。ああ、三津、高校生に金返してきたか。はい、随分と感謝されちゃいましたよ。そいつはよかった。喜んでる場合ですか。次のしのぎで上がり出さないと今日こそ頭に殺されますよ。分かってるよ。で、次のしのぎってのは切り取りっす。相手は闇金から50万借りたっきり1円も返済してねえ男です。しかもヤクザが脅してもびくともしない野郎らしくて、他の組が手を焼いていた債権をうちが買い取ったんです。よし、ほんじゃあ荒川組の威厳にかけてきっちり回収しねえとな。はい、沢城の頭から手荒な手段使ってでも財布取り上げてこいって言われてるんで。で、その借金男はどこにいるんだ。今の時間なら第三公園にいるはずです。先に行って様子見てますので、兄貴もすぐ来てくださいね。わかった。Next stop. And okay, this direction. And over here in red, there is karaoke. の男はいたか。はい、あれ見てください。あいつが平塚って男です。あいつか、知ってんすか兄貴。まあいい、行くぞ。ああ、平塚さんよ、優雅な休憩時間だな。借りた金を1円も返さずに吸うタバコはうめえか。ああ、なんだそれ、ヤクザ舐めてんの。他の組には通じたかもしらねえが、債権が荒川組に回った以上覚悟すんだな。痛い目に遭いたくなければ財布置いて。舐めんじゃねえぞこら。返せねえもんは返せねえ、そんだけだ。相変わらずでっけえな、グレート平塚。誰だてめえ。ガキの頃よくあんたにプロレスごっこしてもらったよ。あんたガキ相手に本気のパワーボム決めるから怖えのなんのって。お前ソープの一番か。こいつと一緒にいるってことはヤクザになるとはお似合いの結末だな。そっちこそ自衛隊行って夢破れて出戻りか。世間は厳しいね。てめえには関係ねえ。そうも言ってられねえのよ、ヤクザにとっちゃ上の命令が絶対なんでね。どんな手使ってでも財布取ってこいって言われてるんだわ。つうわけで財布ちょうだい。返す金はねえっつっただろ。頼むってグレートさんよ、財布渡してくれるだけでいいんだって。あんたを相手に手荒な真似はしたくねえんだよ、わかるだろ。大人になってまでパワーボムで俺に泣かされたくねえってか。ちげえよ、カムロ町界隈の中学生最強だったあんたがタップして降参する姿なんか見たくねえってことだよソープの一番ごときが舐めた口聞きやがって。そんなにこれが欲しけりゃ力ずくで奪ってみやがれ。よっしゃ、タッグマッチで行こうぜ兄貴。お前はレフリーだ、手出すんじゃねえ。え、ごちゃごちゃ言ってんじゃねえぞこら。Okay, now
ぶっ壊してやるよ。やってやるぜ。よし、行くぞ。どれ、あれ。とっておきだ。見せてやるよ。なめんなよ。俺の番だな。よし、元通りだ。行くぞ。This seems to be more like role playing. Now I understand what they have said. Because in Yakuza 3, there were no stops. You were fighting, but in this there are clearer stops. When you are fighting, it will stop you, and you really need to give commands. So fighting style is different compared to earlier ones. Okay, now I understand how they say that the fighting style is more like RPG style of fighting. だが、勝ったら俺だ。約束通り、財布はもらってくぜ。頼む、それだけは勘弁してくれ。お願いだ。なんだよ、ちゃんと金持ってんじゃねえかよ。お前、花から踏み倒すつもりだったんだろ。何やってんすか兄貴。え、何って、なんか余計なもん入ってたからよ。余計なもんってこれ金。グレートさんよ、約束通り財布はいただいてくぜ。え、はい。よし、行くぞ。見て、ちょっと兄貴。どういうつもりっすか。なんで金回収しないんすか。平塚は踏み倒したりしねえよ。いつか必ず返す。なんでそんなこと言い切れるんすか。大晦日にまで突貫工事の現場に出てるやつが目的もなく働くわけねえだろ。あいつの吸ってたタバコはよく見りゃしけもく。そこらに落ちてたやつ拾って吸ってたんだろう。とはいえ財布にちゃんと金入ってましたよ。明日は正月だからな。母ちゃんに少しでもいいもん食わせてやりたいと思って銀行から下ろしといたんだろうな。だからって返済を延滞していいとはならないし。昭和通りを通ったとこに古い駄菓子屋があるの知ってるから。確か少し前に閉店した店ですよね。それが何すか。あの店が平塚の実家、お袋さんの店なんだよ。そうなんすか。1年くらい前におふくろさん体壊して結局店閉めたんだ。この前見舞いに行ったらすごく痩せててよ。でも嬉しそうにしてたぜ。息子が看病のためにカムロ町に帰ってきてくれたってね。じゃあ平塚が借りた金ってのは。おふくろさんの入院費と手術費だ。It was hospital bills。でもこのまま帰ったら俺たち沢城の頭に殺されちゃいますよ。ね、問題ねえって。頭からは財布取ってこいって言われてんだ。財布ならほれ、ね、そういう意味で言ったわけないでしょ。頭からだ。マジっすか。はい、もしもし、一番です。出ぞ。俺ら2階以内に出ろって言ってんだろ。すみません、カシラ。お前ひょっとしてまだ地回りしてんのか。はい、ちょうど今日のしのぎが全て終わりまして、今から事務所に帰ろうかと。バカ野郎、
もう赤の突き手に行く時間だろうが。あ、すみません、今すぐダッシュで向かいます。さっさと行け、バカがお待ち。何やらせてもおせえな、てめえは。はい、すみません。分かってると思うが、変な場所に出入りするんじゃねえぞ。分かり、もしものことがありゃ、お前の命がいつだってもけじめはつけれねえんだからな。はい、もちろん。若の付き添いですか。やべえ、すっかり忘れてたぜ。ミツ、これ持って先に事務所戻っててくれ。ちょっと、こんなの俺から頭に渡せるわけないっすよ。付き添い終わったら連絡くださいよ。俺適当に時間潰してますから。Okay, so there is Codemaster Masato's apartment. Seems to be next thing. Smilebaga. Okay, opposite direction. It is always so nice to just look and check these buildings. And it's good to notice that there is in Kamarutsu, there is still Sega, Club Sega is here, still here. Arubusa. Game Center Atlantis. Okay, this is location to visit. Get to the Young Master's apartment complex. Select destination. Confirm. Okay, is this automatic? Okay, it's automatic driving. はまだお見えになっておりませんが。そうっすか。あは、over here。すいませんでした、若。シノギが立て込んでて。場所をわきまえろ。マサト荒川。忘れてたのか。まさか夢野さんの誕生日ですよね。誕生日ですね。手ぶらじゃないだろうな。
一応買ってきたんですね。時間もなくて大したプレゼントでは。まあいい。それより一、親父に喋ってないだろうな。もちろんですよ。何か聞かれたらデパートに買い物に行ったと話しておいて。はい。あのジジイ、いつまでも俺をガキ扱いしやがる。心配ないんですよ。若のことが大切だから。知ったような口を聞くな。すいません。大丈夫ですか、若。大丈夫だ。もうすぐ着きますんで。いや、まだいいわ。そこに入る。え？あ、はい。神経に興奮を与えることで弱った体でも健康体と同じように動かすことができる。効果は短時間だが速効性がある。ちょっとなんでそんなもん持ってんすか。今日は俺の女の誕生日だ。こんな体で恥かかせらんねえだろう。いや、でもそれヤバい薬なんじゃ。日本じゃ認可が下りてねえってだけの話だ。ここに打て。え？俺無理ですよ。やめましょうよ若。こんなの危険ですって。意気地のねえやつだな。若
体良くなったの？びっくりしちゃったよ。おい、夢野さんは？はい、なるべく早くお呼びを。なるべくだ。すぐだろ。先ほど別のお席に着いたばかりでして、それに今日はお誕生日で大変に混雑して。ちょっと。わが、そこ話しつけてきます。大丈夫っす。紳士的にやりますか。Something from sir. Oh, there is Yumena's son. Hi. Table over. They must have left. I believe he got requested by another quest. We are at peace today, Kask-san. Oh. Hmm. Oh. His master son really healed. It's complicated.How does that mean you'll be released from indentured servitude? Yeah. Civilian. Seems to it's time to search, but I think in the map there is actually seems to be a small dot. Doesn't look like she's here. Okay. Talk. Okay. ごめんね、こんなに混んじゃって。謝る必要なんてないさ。逆に客がスカスカだったら僕が気を使ってしまうだろ。なんだ君は。ああ、まあなんつうか、そのそちらの女性をお迎え。ちょっといっちゃん。お店が決めた順番を守るべきでは。まあ固いこと言わないでくださいよ。今回はひとまずこっちが先ってことで。悪いね。何しやがる。お前こそどういうロジックで話してるんだ。ああ、だったら話にならん。ああ、
んだとこれ、わかるように話せてんだ。何が紳士的だ、揉めてんじゃねえかバカ野郎。すいません、お騒がせしました。でもこいつも悪気はないんでね。悪気はない。ああ、店が決めた順番ってのは建前だ。水商売で客を全員同じに扱えってのは結局無理がある。使う金が桁違いの客もいるだろ。資本主義の建前と本音ってやつさ。ほう。それにこいつは俺の女でね。なるほどね。ご理解どうも。じゃあお騒がせしたお詫びにお酒でもいかがです。メニューから遠慮なくお好きな酒を選んでもらって。お酒なら結構です。おう、ひょっとして下校とか。じゃあ酒も飲まずに女を口説くんならこれがいるでしょう。結構です。受け取るわけにはいきません。それじゃあ俺の気が収まらないですよ。じゃあ代わりに。結構です。立場上贈り物は相手と中身と理由を選ばないといけないので。何が立場上だ、偉そうに。てめえ、度胸あるな。あんたはどこのもんだ。仕方ない。はっきりさせないとこの会は終わりがなさそうだ。名刺も交換する相手は選ばないと。こんなとこで飲んでていいのか。別に法を犯してはいません。さあこの女性を連れてお席にどうぞ。乾杯。ゆめのさん、おめでとうございます。こんな高いお酒飲めて。ゆめのさん、私たち超ラッキーです。おいおい、礼を言う相手が違うんじゃねえか。そうよ、まったくこの子たちったら。ごめんなさい、まさかさん、ありがとう。ま、いいって。この店で一番高いボトルだからな。こいつらもめったに飲めないだろうし、テンション上がるのも仕方ねえよ。わか、さっきはすいません。ポリのくせに強がりやがって。ああいうやつに限って見てねえとこで金をせびるんだ。あの野郎はよく来るのか。いや、初めて。で、夢野さん、プレゼント何だったんですか。何言ってんの。私はこうやって来てくださっただけで十分よ、本当に。相変わらずラブラブですね。羨ましいな。私もマサトさんみたいな彼氏欲しい。おい、イチ、お前のから見せろよ。な、はい。でも、俺、こういうの慣れてねえっていうか、その…早くしろ。すみません、気持ちだけですけど。何それ。だから俺、プレゼントなんてどうすればいいのか分かんなくて。しかも分からん女なんてなくて。分からん、彼女さんに渡すなんてなおさらもう訳分かんねえっつうか。でも店で一番高いやつ買ったんだ。それはマジですか。なんだよ。だってそれ
私のお母ちゃんが持ってんのと同じやつ。こら、もう一番が一番高いもの買ってもセンスはジジイってか一番どころかビリッケツだこいつは。いやあ、マサトさんうまいこと言う。まそんなこったろうと思ったよ。ほらよ、すっごい。はあ、嘘。こんなの。さすがは俺の女だ。価値がわかるんだな。あ、いくらすんの？マンション1個くらいだ。といっても庶民が買うマンションの値段じゃねえけどな。でも私こんなのもらってどうしたら。いいんだって。じゃあ次は一緒に住むマンションも買わねえとな。夢野さん、フロントまでお願いします。おい、今そういう場面じゃねえ。一、また繰り返す気さ。いい女の誕生日だもんな。仕方ねえさ、行かせてやれ。ごめんね、でもすぐ戻るから。気にすんな、ゆっくり行ってこい。優しい。じゃあ飲み直すか。お前らのくだらねえ話の相手でもしてやるよ。話し相手じゃなくて愛人にしてよ。夢野に聞いてみなよ。もうお仕置きされちゃいますよ。でも私も立候補しよっかな。今日は飲みがかりだしな。ちょっと待って、ねえ堀之内さん。帰るよ。あのチンピラと同じ空気を吸いたくないんでね。誰だあいつは。あ、マサトさんのことね。あれはヤクザの息子。そうか。でもお前のためにたっぷり使ってくれてるだろ。大事にしなよ。冗談じゃないわよ。飲み方もお金の使い方もむちゃくちゃだし、さっきだってとんでもないものプレゼントしてきて、今度はマンション買うだとか。もう怖くて。怖い？そんなものもらった次の日に全部売ってしまえばいい。だってそんなことしたら何されるか。何が怖い？脅迫か暴行か。そんなことになれば俺が即逮捕、即懲役にしてやる。そうよね。じゃあ明日売っちゃおっと。一緒に行こうよ。しかし、ああいう金で何でも手に入ると思っているバカもまだいるんだな。そうなのよね。でもそんなゲスな人間と堀之内さんは大違い。じゃあせいぜい巻き上げてやれ。わかった。じゃあ後で。いつからそこに。
若。おお、用足しは済んだのか。俺は帰るから、それで払っとけ。余ったら血拭く時にでも使え。Break. Back again. So it seems that we need to go straight ahead. Yamasui. Mountain Fort. Pachinko. Sukoshitsu. Number 18. Romansu. G
Chankuru. Poi. Aha. Okay. Okay, it's really weird. So this is fighting is really role-playing style. So it's more like giving commands. Manga. Internet manga. Station. Manga. Possibility, okay, there is possibility to go in and buy something. いらっしゃいませ. Order the recommendation. How much we have? We have 2560 yen. Select from menu. Let's buy something. Miso soup, okay, of course. We buy miso soup. Check, select. Okay, now it's selected. Okay. Touch bar. Confirm, yes. いただきます. ごちそうさん。 ありがとうございました。 Okay, we have bought something. Dante. Orientoku Rupiru. Kamurochi. Aha, wrong direction. Back. Nii-chan,
財布を覚悟しろ。よし、行くぞ。Grab it, squad first. Attack. Little bit experience and little bit cash. It seems that we got our miso soup back. Does he? Does he? Odin. Arupai. Arupaito. Store. Suu. Tatsu. Fu. Arupaito. Work. Well, actually here is the right way. Kamurocha. Okay, Club Seca. Aha, over here. This. There is two options. Go back, don't go back. Yeah, let's go. そうか。なら聞いとるの方は。はい、そっちはバッチリです。頭の命令通り財布を取り上げてきました。利息分も含めて全額入ってます。マジか。珍しく上出来じゃねえか。なんて言うわけねえだろ。このオリフは若が使ってる銀行のもんだ。おい、イチ、若とどこに行ってた。ただ買い物っすよ。それは若からいただいたんすよ。いただいただと。てめえがせびったんじゃねえのか。しのぎあげれねえからってせがいことしてんじゃねえよ。そんなことしねえっすよ。俺だってそんくらいのプライドはあります。組に金も納めねえで何がプライドだ。なんだその目は。痛くも痒くもねえってか。それじゃあけじめにならねえ。てめえもヤクザの端くれならけじめのつけ方ぐらい知ってんだろ。おい、道具持ってこい。やれる。どうした、ヤクザのくせにやり方知らねえのか。なら教えてやる。うまいこと関節に入りゃすっと落ちる。そんなことは稀だがな。
お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。おい、イチ、ちょっとつらかせ。はい。Teris Arakawa. Tasukarimashita. Oyasan. Mou sukoshi umaku yarenai no ka, Jotou wa. Kashira wa ore ga kirai de shouganai ssu. Ore ga shinobi no karakishi desu kara. Jou no kimochi mou sukoshi wa wakatte yare. Kumi no kinkoban toshite sore nari ni kurou shite nda. Sore wa wakatte ru ssu kedo. Kashira no iu ninkyo tte no wa, ore no kangaeta どうも違うような気がして。俺の場合は金よりももっと義理人情っつうか。人それぞれ考え方は違っていいのさ。それが荒川組のパーティーってもんだ。パーティー。お前ゲーム好きだったろ。あれで考えてみろ。必ず一つの組織ってのには個々の役割ってのがある。お前みたいに後先考えねえで前に突き進む奴がいて、フォローしてくれるミツがいて、たるんだ空気を引き締める沢城がいる。そうやって組織ってのは回るんだ。なるほど。じゃあおやっさんは王様っすね。王様か。まあどちらにしても俺にとっちゃみんな可愛い息子だ。そういや今日はマサトの面倒を見てくれたんだろう。はい。すまねえな、家のことまでお前らの助けを借りて。どうだ、あいつ元気にしてたか。ええ、そいつはよかった。ザキヤン、俺の電話にもお出やしなくてな。組じゃ王様でも家庭じゃ裸の王様ってところだな。さてじゃあ20世紀を締める飯を食いに行くか。な、一番。ういっす。どいつもこいつもイチャイチャしてますね。お前、女の方どうなんだ。いません。俺は女にはからっきしで。しけたくたじゃって。そりゃおやっさんはモテたでしょうけど。てめえ、石、何舐めた口きである。いや、過去形で言うの。今も現役でモテてんだろうな。でもな、俺もこいつとなら正体持ってもいいと思った女は今までに一人だけだ。え、マサトの母親だよ。ああ、まだお前には詳しく話したことはなかったっけな。ええ、もうお亡くなりかとは。一応24年前のちょうど今日、大晦日だった。俺は氷川興産って組の下っ端だよ。そこの組長から娘をもらってくれないかと言われてた。それが若のおふくろさんすか。慌てんな。俺が寝食惚れてたのは別の女だ。あかねえと言った。え、でもそれじゃ組長のお嬢の方は適当に返事はぐらかしてりゃそのうち立ち消えになると高くくってた。だから茜とは隠れて付き合ってたよ。だから子供ができたって言ってくるまではな、どなりゃお嬢か茜か
どっちと一緒になるか考えるまでもね。ただ茜と子供のことを組長に切り出すきっかけは見つけられなかった。でようやく腹決めたのはもういつ生まれてもおかしくねえって時期よ。俺には決めた女がいる。組長に頭下げてそう言った。ただじゃ済まなかったですよね。散々袋叩きにされて年を越した頃には半殺し。それだけで済めよかったんだがな。組長は茜と腹の中の子供まで殺せと組の門に命じたんだ。そんな、いくらなんでもそこまで。ああ、さすがに俺も耳を疑ったよ。組長はマジだった。あそこの組じゃ殺した人間をしたいことを始末しちまうこともあった。組長のメンツ潰した俺らもその標的にされたわけだ。そっからはどうやってその場を切り抜けたのか。俺はとにかく死に物狂いで逃げ出した。向こうも俺を半殺しにしたと思って油断してたんだろう。その時茜はもう産気ついてて病院に行ってた。俺は電話をかけてすぐにその場を離れるように言った。組の門が病院に差し向けられてたからな。そして町を出ようとこの店で落ち合うことにしてた。喫茶アルプス。ああ、だが何時間経っても彼女は来なかった。連中に捕まっちまったのかと思った時、俺宛てに電話がかかってきた。茜か。お前何してんだ。てっきり奴らに捕まったかと。赤ちゃん生まれたの。え、私たちの赤ちゃん。でもすぐそこにも奴らが来て、だからもう逃げるしかなくて。分かった、今どこだ。すぐ迎えに行く。新宿駅のコインロッカーのとこ。よし、そこで目立たないようにしてろ。マスミ、ダメ、奴らが来た。どうしよう。アカネ、連中は赤ん坊を抱えた女を探してる。赤ん坊をロッカーに隠して目立たないように一足を離れる。赤ちゃんはロッカーに。大丈夫だ、赤ん坊は俺がすぐ取りに行く。お前は安全な場所に着いたらアルプスのマスターに居所を伝えてくれ。急げ、赤ん坊をロッカーに。分かった、この子お願い。赤瀬、おい、いたぞ、女だ、行け行け行け。おい赤瀬、女、くそ、どこ行った。おい、早く探せ。Okay, this is flashback to the past.So it was memories from the old time. Okay.
大丈夫か？しっかりしてるぞ。どけ！赤ん坊を抱えて俺は病院に駆け込んだ。するとマサトを見てくれた医者が低体温症による多臓器不全だと。お腹の病気はその時から。あの日は寒い夜だった。ナトコも、いや一分でも早く俺が抱きしめてれば後遺症を免れた可能性があったらしい。おやっさんのせいじゃないっすよ。だってそんなの。Okay, so this is why he sent the figure to us.マサトのことをお前にも苦労かけるな。苦労だなんて、そんな。結局、アカネとはそれぎりだった。あいつは馴染みのスナックに逃げ込んだが、そこにも手が回ってた。氷川興産に連れ去られて殺された。俺が赤ん坊を病院に運び込んでた頃にな、氷川興産の組長と組員の何人かはそれから何日も死ぬうちにこの町から消えた。組は潰れたよ。それってもしかして大家さんが。いえ、何でもありません。長話に付き合ってしまったな。だがお前にはいずれ話しておこうと思ってた。当然とはいえお前も俺の息子だ。そんな俺なんかしけた話はこれまでだ。さあとっとと飯を食いに行くぞ。離れ裏。はい。せっかく一から王様の称号を授かったことだ。今夜は中華の王様でもいい。Bad memories。あ、餃子すか。中華の王様といえば北京ダックだ。北京ダック。北京ダックってアヒルでしたっけ？釜の中でアヒルを丸焼きにするんだ。焦がさねえように慎重にな。食うのはパリッパリに焼けた皮の部分だけだ。飴色になった皮を削いで薬味と一緒に生地に巻いて食う。
すると、皮の香ばしい匂いと甘辛いタレが口いっぱいに広がる。うまそうっすね。中国でも昔は京茶でしか食えなかったって料理だ。そりゃ中華の王様で間違いないっすよ。よし、じゃあカムロ町で北京ダックが食える店を探さねえとな。うっす、絶対見つけてみせますよ。Okay, so it's time to go to eat Peking duck. Nikiyaka House. House.House Romanchu Romanchu Kamuro Theater.Max Wiesen. Nice food.
me ja ruu kamera. It's just nice to somewhere here. Ah, it was this place closed. マジかよ。おい、誰か来るのか。あんたが一番。あとちょっとで新年を迎えようって時間だ。従業員だって家で年越ししてたろ。でも食いたかったっすよ。 また連れてきてやるよ。約束だ。あざっ。待ってろよ。北京ダック。いい年越ししろよ、ご両人。一番、前から言ってんだろ。すみません。 外で偉い笑うのはやめろ。極道が反省だろうが。家族の前か、相当やべえ時だけですよね。ああ、ヤクザは顔で生きてきた。おっす、北京ダックはお預けってことで、いつものおでん屋にでも行くか。OK, now it was Odin. Duck changed to Odin. Ah, they walked straight away. どうしたいち? そうでも漏れそうなのか? うるせえ! Always polite. いちいち。 たまには家の手伝いしてんのか。いや、最近は全く。大切にしろよ。自分が生まれ育った場所なんだ。こんなところで生まれ育ったっつうのも特殊すぎて。どんな形であれ家は家だ。なくなっちまえば二度と帰れねえんだぞ。 23年前の1月1日、俺はこのソープランドの浴室で生まれたらしい。ソープランド。ソープ場だったおふくろは出産直後に俺を置いて消えた。 てな話は、だいぶ後になって父ちゃんから聞いた。父ちゃんって言っても血のつながりがね。俺を引き取ってくれた倉庫の店長だ。実の父親については一切聞かされてねえが、どうせ雪吊りの客だろ。おー、誰か一番を見てくれ。<笑>ほら、おいで一番。<笑> 待って、私が抱っこする。<笑> 俺は
町の奴らに育てられた。Old memories.現じゃクズって呼ばれてるような連中が俺の親代わりでして。じゃあ俺もそのクズも一人ってわけか。おやっさんは違います。おやっさんは俺にとっての憧れ、いや神様みたいなもんす。今度は王様じゃなくて神様か。さんと出会ったのは俺が中学を出た頃だった。育ての父ちゃんが死んで以来俺は高校にも行かず当てもなく生きてた。金のために誰彼構わず喧嘩吹っかける毎日。そんなどうしようもねえバカには天罰ってのがあった。その日、俺が半殺しにした相手はヤクザだったんだ。俺はヤクザの事務所に監禁され、返しと呼ばれる強烈な復讐を食らんだ。このままじゃ殺される。俺は助かりたい一心で、その名前を口にした。荒川組。ああ、荒川組。俺を殺したら、あの荒川が黙ってねえぞ。当時荒川組といえば、殺しの荒川組で鳴らす武闘派組織だ。ヤクザに興味のねえ俺でさえ、耳にしたことのある名前だ。それとちらつかせれば、こいつらビビって俺を殺せないはず。お前、荒川んとこのもんなのか。俺の浅はかな考えは裏目に出た。よりによってこいつらは荒川組と島争いの真っ最中だった。おたくんとこのガキがうちの組員を半殺しにしてくれてな。春日一番ってガキだ、今うちで柄を押さえてる。返して押しけりゃ荒川の組長が直々に取りに来い。あったこともねえ荒川なんて男が見ず知らずな俺を助けに来るわけがねえ。もうやっちまいませんか兄貴。そんなガキ一人のために荒川が出張っちゃきませんよ。殺しの荒川は身内にも冷酷ってわけか。待たせたな、ガキ相手に本気になるクソヤクザども。世話になったっていううちのガキどこだ。荒川さんよ、おめえんとこのこいつがうちの組員を半殺しにしてくれてな。どうけじめつけろってんだ。そうか、じゃあ指一本でどうだ。それでこいつを返してもらう。文句ねえだろ。借りるぜ。帰るぞクソガキ。ありがとう。これ礼なんていらねえよ。おめえのために指落としたわけじゃねえんだ。ヤクザってのはよ、
顔と看板で商売してんだ。それが何より大事なんだ。あの場でお前を返してくださいなって頭を下げちまったらどうなる。荒川組の看板が下がっちまう。ヤクザはいつでも弱いとこ見せたらしまいだ。あの場でけじめつけるにはこうする方がなかったってだけだ。でも俺のことなんか知らないって放っておいても、どうして。さあな、俺を知ってたガキの前でカッコつけたかっただけかもな。その瞬間俺の人生はこの人に向けて伸びる、まっすぐな道になった。お疲れ様です、組長。またてめえか。何度言ったら分かるんだ。ガキにやる杯はねえんだよ。構うな、ジョー。それでも俺は杯をもらうために事務所の前に立ち続けた。雨の日も炎天下の中も、お疲れ様です、組長。誰こいつ、親父の知り合い。マサト、先に上がってなさい。ヤクザなんかになろうとするんじゃねえ。お前の父ちゃんと母ちゃんが泣くだけだ。俺には親父とお袋もいません。育ててくれた養父は去年死にました。はい。それはおやっさんに出会ってから100日目のことだった。So this was background story.このおでんはやっぱりうまいっすね。本当にごちそうさまでした、おやつ。おう、あ、もうすぐカウントダウンっすね。あは、ニューイヤーイスアプローチ。やめてください。大晦日に一人で来るなんてナンパされに来てんでる。違います。お高く泊まってないで俺らと遊ぼうや。クズを掃除するのも俺たちクズの役割だな。おい、お前ら20世紀も終わりになるってのに病院で年明けするの嫌だろ。このおじさんにぶん殴られる前にこっから消えるんだな。ああ、なんだおっさん、邪魔すんじゃねえよ。誰だあんた。登場会荒川組だ。おめえら酔っ払った勢いで女に絡んでんじゃねえ。とっとと家に帰ってジャーの彼でも聞くんだな。はあ、おたくらヤクザか。おいおい、ヤクザだってよ。確かにパンチかけてるこいつ。マフィア映画のキャラみたいな格好しやがって。コスプレしてんのが。ふざ
酒の口聞いてんじゃねえぞ。おやつ、ここは俺に任せてください。お前の喧嘩よりも数年ぶりだな。前より強くなったのといいが。面白い、やっちまおうぜ。まだじゃ、待って、やってやるぜ。よし、行くぞ。俺は、こいつだ、俺の番だな。Experience and job experience. なんだこのおっさん。バケモンだ。大丈夫か、姉ちゃん。ああ、来ないで。おい、おやつさんにお礼ぐらい。これでいいのさ。俺たちはヤクザだ。そのこと忘れんな、イチ。はい。さてと、じゃあまた明日な。21世紀になってもちゃんと組に顔出せず。はい、おやさんも良いお年を。ああ、やっぱかっけえな。よっしゃ、もう一杯だけいっちゃうじゃん。もしもし。Aha, new year event is approaching. Fun. Super bear.起きて、お兄さん。寝ちまった。危ないよ、こんなとこで寝ちゃ。ちょっと身分証を見せてくれるかな。身分証？正月早々物騒な事件があってね。免許証ある？ない。財布がない。はあ、いいわんこっちゃない。こんなとこで寝るからだよ。どうする、盗難届出す？今交番忙しいから署まで行ってもらうよ。明けましておめでとうございます、おやつさん。朝早く休まねえな、いき。ええ、バリバリ起きてました。今なら事務所に顔出せるか。わかりました、初詣ですか。いや、とにかく事務所に沿い、あまり目立たないようにだ。はい、わかりました。Check, can you? Okay, I cannot.Cannot buy from drink machines. Tomorrow, or stop.
so it seems to be time for back streets. ちょっと待て。お前、どこの国の者？どこって？荒川組だけど。てめえ、よくもやりやがったな。はあ？何のことだ？おめえこそ何者だよ。榊組に決まってるじゃねえか。ちびるやつらやってやるぜ。俺の番だな。Level up. Level 4.強くなった気がするぜ。覚えてやがれ。何だったんだ。まあ、榊組って言ったら荒川組といざこざの絶えない組だしだな。おっと、早いとこ事務所に行かねえと。おはようございます。おう、ビジ、座れ。はい。いいから座れ。あ、はい。榊組は分かるな。前からうちに因縁つけてる組っすよね。ああ、
因縁の発端は坂木組が近江とつながってるって噂だ。近江って関西？うん、近江連合、関西一円を束ねる巨大極道組織で、東条会とは長年ドンパチが絶えないライバル関係だ。そんな奴らと坂木組は手組んでたんすか？坂木はそんなでかい裏切りができるほど腹の据わった組じゃねえ。ただ東条会の内部情報を近江に売って小銭稼いでたってのは事実だな。俺が幹部会でそのことを問い詰めたんだ。そしたら坂木の組長シュラを蹴り通してさ。せこい野郎っすね。そっから坂木はうちを逆恨みするようになった。それでも向こうは東条会の直系だ。本家に迷惑をかけないように穏便に対応してきたんだが。何かあったんすか？2時間ほど前ジョーから電話があってな。あいつ坂木の組員を弾いちまった。頭が外でばったり榊の若衆と出くわしたらしい。お互い部下も連れねえで差し出した。散々怒鳴り合った結果ジョーが茶を抜いちまった。幸い目撃者はいねえみたいだが、すでにさすが死体を見つけてる。うちに傘が入るのは時間の問題だ。直系の組員をうちの頭が弾いたとなりゃ、荒川組が東条会に弓引いたとされても仕方ねえ。そんなりゃうちは東条会追放。こんな小さな所在は瞬く間に解散だ。下げるのは俺の方ですよ。俺はずっとこんな日を待ってました。おやさんに恩返しできる日を。10年や20年そこらの無職暮らし喜んでやらせてもらいます。行けねえから、お前行ってこい。え、なんでですか？ちょっと用事が立て込んじまってね。もしかして、沢城の頭に何か頼まれたか？まあ、そんなとこだ。新年早々厳しいっすね、頭は。極道になった以上、盆も正月も関係ねえ。俺たちは365日、極道だ。夜までみっちり忙しいんすか？それより、ミツ、お前、今、いくつだ？え？20歳ですけど。ってことは、10年後は30歳、20年後は40歳か。なんすか、急に。ちゃんと飯食って、いい男になれよ。はぁ？あれ、いつでもあるんすか？
また電話する。I think this is a good stopping point for this first part. So this was kind of new experience, and this was first time for me to play this Yakuza like a dragon. So this was my first gameplay. I want to thank you for all for watching and stopping by.